皆さんこんにちは。皆さんは触れ合いの旅というのをご存知でしょうか。日頃あまり外に出ることができない重度の障害を持った方たちと市の職員から選ばれたボランティアがスクラムを組んで一泊二日のバス旅行をするんです。実は今これから今年で5回目を迎えたその触れ合いの旅が始まろうとしています。今年の行き先は伊豆は稲取です。今日明日の2日間私も同行しまして密着取材をさせていただくことになっておりますので、どうぞお楽しみに。楽しみにいたしておりましたふれあいの旅が今日と明日ということになりましたですね。皆さんご参加くださいましてありがとうございました。大勢の皆さんがご一緒に旅行ができるわけですから、こんなに嬉しいことはございません。どうぞ皆さん力を合わせましてね、今日と明日の旅がとても楽しく良かったなと思えるような旅にしていただきたいと思います。どうぞ皆さんお元気でね、楽しく行ってきてください。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。県立緑音学校の高林小野井です。よろしくお願いします。おはようございます。光が丘小学校1年細野舞子です。舞ちゃんと呼んでくださいよろしくお願いします。宮崎さん、お天気の方もね、雨もすっかり上がって、皆さんもとっても楽しさも一段と盛り上がってきましたけれども、ところでそもそもこのふれあいの旅ですが、意義っていうんでしょうか、どういうことで計画されてるんですか。実はですね、障害を持たれた方々の中にはもう日頃その外出なり旅行なんてがなかなかこうできない方がいらっしゃるんですね。そんなふうな方にもその旅行の楽しみですとか、外出の楽しみですとか、そんなふうなものをですね、みんなで協力してできたらなというようなことで、もともとは始まった、そういう事業なんですけどね。こうやって大勢で行きますとですね、なんて言いますか、みんなで通れば怖くないじゃないですけれど、皆さんも安心して解除の体制も万全を期してますし、それから計画にあたってはいろいろ細かな点にも一応配慮してあるつもりですので、お母さん方もですね、お子さんも非常に安心して参加できるっていうふうなことが一番大きなことではないかと思うんですけどね。頑張って、ちょっと回って危ないです。どうもありがとうございました。あ、いい風だ。お疲れ様です。あ、いい風。まだこれから降りる、まだ降りる階段が。
昨日今日といくつもいろんな場所に行って初めての場所ばかりで子供ももう本当に今日のイルカショーなんか見てこれ今までももちろんですけどこれからももう果たして見に来れるかなっていう気がする本当に体験としては貴重な体験でした。皆さんと一緒だとなんか堂々と過ごせてなんかすごく気が休まります。 ありがとうございました。またまあ、初めてなことなんでまた何回か行けたらなと思います。それでこういう体験をですねやっぱり多くの人に出かけて行ってもらって楽しい思い出を作ってもらいたいなと思いました。ありがとうございました。足柄の休憩所です。この東名高速道路をもう少し東に走るとこのふれあいの旅も終わってしまいます。今回の参加者の特にお子さんたちにとってはこの2日間一体何が一番印象的だったんでしょうか。何よりもみんなが怪我も病気もしないで無事に帰ってこれたことが一番良かったと思います。そしていつもお世話に忙しいお母様たちにとっても昨日はとってもいい夜だったようです。ずいぶん遅くまで井戸端会議の声が聞こえてきました。久しぶりの休憩本当に良かったなという気がします。皆さんこんにちは。じゃんじゃじゃーん。どうですかこのエプロン姿。実は今日この上溝公民館で酒まんじゅう作りの講習会が行われるんです。上溝といえば夏祭り、夏祭りといえば酒まんじゅうという具合に夏祭りには欠かせないものなんだそうです。今日はその辺の話も紹介しながら酒まんじゅう作りに挑戦したいと思います。この講習会の指導をなさっている清水今さんにお話をお伺いしたいと思います。どうぞよろしくお願いします。失礼ですけれども清水さんはおいくつでいらっしゃいますか。78歳なんです。ずいぶん若く見えますけれども。ねえねえ、ありがとうございます。やっぱりこの元気の元というのは酒まんじゅう作りにあるんでしょうかね。そうです、何かやっぱり楽しみもありますし、まあ人間は働くことがあるじゃないでしょうか。あまり遊んでばっかりしてもあれですけど、初めて酒まんじゅうの作るところを私は見せてもらったんですけれども、うん、この酒まんじゅう作りのポイントっていうのはどういうところにあるんでしょう。そうですね、ポイントと言いましてもやっぱりお酒のね、まんじゅうだけと言いますか、それを作るね元ですね。やっぱりそれがお酒がよくできないとおまんじゅうもやっぱりうまい具合にできないのね。やっぱし寒い時にはなかなかねできにくいし、まあおまんじゅう酒まんじゅうといえばお祭りの時期のね夏が多いですね、うん、お祭りって言いますと酒まんじゅうは清水さんにとってどんな思い出があるんでしょう。そうですね、子供の自分からまあ親もねそうやって酒まんじゅう作りましたから、夜ね早くもう遅くに起こされてね、それでおまんじゅうの、まあ、下丸めというんですか、そういうのをさせられたりね、まあ蚊がたくさんいてお線香をつけてね、それで仰ぎながらやった、そんな思い出もありますけどが、なかなか暑い時ですからおまんじゅう作りって昔はそれこそたくさん10キロぐらい作ったんですよ、だからなかなかね
大変でした。でお祭り時のお客さん来れば他のごちそうというよりも大体がおまんじゅうがねごちそうでもってどなたがいらしてもおまんじゅうを出すというようなねあれだったからなかなか大変だったんですよ暑い時で、自分でお作りになったのは初めてですか？これで2回目なんですけど。あ、2回目。はい、前にね作ったことあるんですけども、その時はもうパンクしちゃっててダメだったんですけども、今回は上手にできました。あの酒まんじゅうというのが夏祭りに食べるものだというのはご存知でした？いや知りません。年から年中売ってますから買って食べるだけで、やはりうちの方も神水じゃないんですけど、お祭りにはこの酒まんじゅうを作るっていうのは何十年来の習わしでね、もうおまんじゅう作るのはもうお祭りと決まってて、今日はまたそういう時のこと思い出して、そうなんです。ですから余計楽しかったですね。酒まんじゅう作りいかがでしたか？テレビをご覧の皆さんも思わず酒まんじゅうを食べたくなったでしょう。それにしても清水さんの話を伺っていて、酒まんじゅうというのは相模原とは切っても切れないふるさとの味なんだなと思いました。酒まんじゅうを食べながら祭り囃子に夕涼み、ひときわ夏ですね。私は矢口小学校6年2組の福井智子です。私たちの学校では体力づくりのために年間を通しておはようマラソンを行っています。走る時間は朝8時15分から10分間です。登校するとすぐ体操着に着替え外へ出ます。1年生から6年生まで全校児童が一斉に走るので、時間になると校庭は走る人たちでいっぱいになります。はじめは一周走るのも苦しかったけれど、今では楽に2、3周は走れるようになりました。卒業まであと何周走れるかとても楽しみです。現在特色ある学校づくりを進めている相模原市、ここ矢口小学校では児童が意欲的に取り組む体力づくりをテーマに、さまざまな実践活動が行われています。この学校では毎朝授業が始まる前に全校で走ります。名付けておはようマラソン。走ることにより体力づくりはもちろんのこと、朝の新鮮な空気を胸いっぱい吸って眠っている体を起こします。学校生活の一日の始まり始まり。児童たちが走っているこのマラソンコースは幅2メートル、全長500メートル、すべて先生方の努力で完成しました。折り返し点は排水管に色を塗り、周りにツツジを植え、景観にも心配りをしています。また児童たちに意欲を持って走らせるための工夫がこのカード。5km 走るとミニカード1枚を与え、これを10枚集めるとマラソンアップカード1枚を、このカード5枚集めると町会の時に表彰されるのです。なんと合計は
250km。 これは直線距離にして名古屋近くまで走ったことになります。すごいですね。このような取り組みの中で児童たちは意欲的に体力づくりに励んでいます。このコーナーでは町の話題や市からのお知らせなどをお送りします。市内には夏から秋にかけてぶどう、梨、栗などの直売やもぎ取りを楽しむところがたくさんあります。まずぶどうが大沼地区を中心に8月から9月半ばまで、また梨や栗などは大間や下溝で8月末から9月いっぱいまで楽しめます。なお相模原果実組合では市民の皆さんに市内で採れる果物を知ってもらおうとフルーツマップを作成し、市役所、出張所、市農協などの窓口で配布しています。ぜひご家族お揃いで秋の味覚を味わってみてはいかがでしょうか。なおこのビデオ広報ふるさと相模原は市役所、出張所、金融機関をはじめ国鉄橋本駅、淵野辺駅など市内36カ所で放映しております。皆様のご意見ご感想をお待ちしています。